長居補助キッチンは多くの皆様にサポートしていただいて毎日営業させていただいてます。いろんな出会いが私たちのエナジーになって頑張れています。これからもどうか応援してください。私たちは美味しいものをたくさん作って皆さんにまで喜んでもらえるようにますます頑張ります。毎日元気に仕事をさせていただいてありがとうございます。感謝。よ